今日の短歌のテーマはカッパです。一首読みます。手のひらを太陽に向け水かきの、透ける具合を競う小河童。それではごきげんよう。今日の短歌のテーマはアロエです。一首読みます。ベランダで息を潜めて冬を待つ、傷つかぬようトゲをまとって。それではごきげんよう。今日の短歌のテーマは名字です。一首読みます。レジを打つ店員さんの胸元に、同郷かなと思う名があり。それではごきげんよう。今日の短歌のテーマは柿です。一首読みます。柿猫へ、歩道に伸びた柿の木に、実ったそれをただただ眺め。それではごきげんよう。今日の短歌のテーマは都市伝説です。一首読みます。存在が薄れないようトイレから SNS を駆使する花子。それではごきげんよう。